いや先生ね、はい、この間言ったでしょ、今コンビニにあれ売ってないんですよ、ペーパークリップ。おお、売ってたんだよ前のはね。前のがなくなる前だから買ったの、2年前ぐらい。うん、使わないんですかね、これ東京だからですか。これどうなんですか、売ってないんですよ。でね、うんうん、今日ね、うん、あれ買いに行ったわけ。これ何ですか。画鋲。画鋲、うん、あの私あのちょっと模様替えを部屋してまして、あの壁にね、あのスクリーンを貼ってるんですね、うん、ちょっと画鋲がいるところがあるんですよ、でそれも張り替える前は3年4年もっと前かなだったんで、うんうん、なんかもう古くなっちゃって曲がっちゃってたんで、画鋲買いに行こうと思ったら売ってないんですよ、なさそうでもか。で家の近くにコンビニ3つあるの全部行ったんですけど、売ってないでしょ、ファミマもセブンも。はー、そうか、使わんかと、うん、思ったんだけど、一応さ、うん、見逃してたいかもしんないからさ、店員さんが品出してたから、若い女の子、うんうん、画鋲ありますかって言ったら、半笑いで画鋲ないですって言われて聞いてくるおじさん多いんだろうね。まあでしょうね。やっぱりなんかさ、俺も若く見られたいみたいな恥ずかしいところで、なんかこうね、せっかくハッピーな感じで返して画鋲ないですって言ったから、でも耐えたよ俺、画鋲、うん、っていうの耐えました今日も始めてまいりましょう。井上よかったー、ラビルカトー。危ねえとこ、危ねえとこでしたよ、危ねえとこでしたよ。なるほどな。でも言ってほしいみたいな顔してましたけどね、言ったら。いや、絶対ないドンズベリでしょうね、これね。その辺の危機管理は私も最近わかるんです。はい、まあ、よかったっていう、すみませんな、こんな話に1分も使っちゃって、ごめんなさい。いやいやいや、そうなんで、だからちょ、刻々と時代は変わってるっていうね、うん、気がつかない間にスタンダードは移り変わってるってことです、先生ね。そういうことですね、はいはいはい、だけど今日の話は、うん、はい、その時代にもう一回戻ってきたいと思ってるやつがいるよって話なんですよ。いや、そう、なんとなくつなげてくれるんじゃないかなと思ったんです、僕知らないけど先生が何喋るか、ね、今日の話は、ね、先生のことだからね、なんとなくその大きなことを振ればやってくれるんじゃないか、上手に。はい、ありがとうございます。今日はですね、はい、あの人がバルサに戻りそうですって話です。え、メッシ、メッシがバルサに、すごい。まあそうよね。お金とかは大丈夫なんですか。いや、まあとりあえず、なんならメッシに借金してんでしょ、だって。そうっすよ、バルサが。そう、うん、で、とりあえずパリサンジェルマンとの契約はとりあえず6月までなので、うん、まあ来期はだからってことでバルサがまた新しく提示したんです。あらまあらま、提示できる。でただサラリーキャップってそのね、リーガ独自の指標があるんですけど、うんうん、いくらまでってことしか、まあ、まあ払えない額があるわけですよ。だから今まで100億とかそれぐらい感じだったのに、うん、年間10何億くらいの給料で来てくれっていうふうに今、はい、まあ僕からしたら一緒だけどね。いやでもさ、そんなにね、まあね、おうおう、でとかとりあえずそれだったら戻せるってのがあるので、その金額でもバルサ愛を貫けるかメッシってのがちょっと試されるぐらい。ちなみにパリはいくら払ってたんですかね。パリ5、60億以上あるんじゃない。税金とかどうするんですか、それだね。全くわかんないけどね、今の話はね。でもバルサ愛は尽きないわけだから。そうですね、本当は叶うもんならバルサでやりたいって気持ちあるわけでしょ。そうですね、うんうんうん、で一応そのメッシの期間を戻すっていうことに対して、はい、バルサからは、バルサは一応ラリーが本体ともいろいろお話はされてるみたいで、はいはいはい、やっぱそのいろいろね、お金の問題あるからってのバルサ君大丈夫かねって言われてるんだけど、まあ、そうか、でもラリーがどうしても帰ってきてほしいだろうね。そうだから一応それ再建案みたいなものは、はい、とりあえずもリーグに提示して、あ、これだったらいけそうだねみたいな感じになってるものがあるんですって。でもそうするとちょっと思うのが、うん、はい、アンスファティとか多分方針でしょうね。いやー、そういうことか。いや、それはもう絶対そうでしょうね。絶対のレベルで作んなきゃいけないもんね。うんうん。で、今シーズンもアンスファティ選手って、ガビもガビは残れそう。ガビも一応残して。ペドリも残る。あ、そう。うん、そこら辺は残る。うんうんうん。で、アンスファティとか、あとはケシエ、うん、ケシエ。おー。まあ、そのあたりがもう移籍だろうなとは思います。でも帰ってくるのはいいですけど、サッカーどんなサッカーになるんでしょうね、誰監督でね。いや、ほんとそう、ね。どういうメンバーで。だって、ティキタカなメンバーじゃないわけでしょ、もう。もはや。いや、そうなんだよ。ねえ。しかもセンターフォワードにレバンドフスキーいるしね。ねえ。どうするんだろう。いや、面白いですけど、面白い。どういうプランで、メッシはどう思ってんのかね、そのプランを。
だそれいろいろそういうとこ次第なんじゃねえかとも思います、ね。これからの話なのね、あくまで。まだ坂井元プランがあるだけで、飯的にはまだ声明も何も出してないと。出してない。だから行った先でのね、これがちょっとバルサのユニフォーム着てやりたくないサッカー、なんだこれっていうのはやりたくないでしょうしね、逆に言えば。そうなんだよね。なるほどね。でもただペドリガビいれば。はい。大体できんじゃねえかと思うんですけども。そう？うん。でもほら、監督ももういろんな流れは切れちゃってるわけでしょ？まあそうだね。今までとは違うっていうのもあるから。で、やっぱりメッシがね、帰ってくるとなると、うんうん、メッシと揉めない監督というか、メッシの言うことを上手に聞ける監督じゃないとっていうのはあるらしいよ。まあでも、そこはほら、まさに今やってるそのシャビ、はい、さんだから、それは大丈夫だと思う。はいはい、ああ、シャビか。忘れてた。忘れてた。シャビだ。そうだ。忘れてた。何言ってんだ。ごめんなさい。何分間か。すいません、皆さん。シャビだ。そう、今、シャビだ。ごめんなさい。だからね。これもう、先に言っては、えらい恥かいたわ。もう5分ぐらい恥かいたわ。いや、でもそうなってくると、ちょっと俺あるのは、イニさんってどういう扱いするんだろうな。いやー、なるほど。飯帰ってくるから、イニエスタコーチで入ってくんないかとか。そういうこともありそうじゃないですか。ああ、なるほど。もう一回あの頃の、ね、バルサのメンバーで再建しようじゃないかみたいな。ってのはありそうよね。だからいきなり夏に、だからイニエスタさんがいなくなるはないかもしれないけど、例えばが来年とかは、なるほど。わかんないよね。なるほど。うん、まあ、でもありそうな。ただ逆にわかんないって意味で言ったらさ、はい、メッシが神戸にいるって可能性もあるけどね。ああ、なるほど。まずあるよ、あの、はい、センターフォワード大迫、はいはい、左に武藤、うん、右メッシ。震えるぜ震えるぜ俺今吉田監督の気持ちになって震えてるぜすごい、あー素晴らしい。難しいよね。それは見たいね。見たいよね。それは見たいね。うん、別府っていう温泉があるよって言ってね、うん、その行きたいねってなんないですかね。ねえ、なんかあとバルサ日本ツアー今年の夏したいんですって。日本ツアーかアジアツアーか。はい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 。でなんか神戸とも連絡取ってんじゃねえかみたいな話があるので、うんうん、少なくともバルサ今年の夏来そうだけど、はい、みたいなのもありますね。なるほどね。こうイニさんにお願いすればね、うん、いやいいとこだってマジで来ないよっつって。いや、いいとこいいとこいいとこ、安全なんだからっつってね。確かにね、ビーフも美味しいしね。ね、桜はそうだそうだわ、綺麗に咲き誇るよなんつってね。もう楽しく暮らしてるもんないね。そば茶とか知ってる？そば茶とかね、あの駅にしか売ってないそば茶があるんだよね、自販機で。あれうまいんだよ、ね、俺沿線の時いつも飲んでんの飯ねっつって、そば自体知らないの？あ、そうか、あちょっと難しいな、じゃあな、そば茶っつってねっつって、いい会話だな、聞きてえなそれ。もうあるかもしんないね、ね、まあそうですね、うんうん、まああとだから忘れちゃいけないのがさ、まあさ、そうだね、はい、あのほらもう一人ほらバルサに行くかもしれない男がいるじゃないですか、うん、バルサに行かない男、行くかもしれない男、はい、第一鎌田ですよ。ああ噂は絶えませんがな。そう、はい、だからもしかしたら、はい、あるよこれ。えだからあれよ、うん、で左にラフィーに入ってもらって、センターフォワードレワンドフスキ、うん、右メッシ、うん、で中盤3枚をガビ、ペドリ、カマダ。いやもういいフットボールやん。いいフットボールの日本人が作ったチームやん。いやほんとそうね。いいねいいねいいね。なんかでもいいのがさ、今のバルサと右サイドバックのフランス代表のほんとだったらセンターバックのジュール・クンデさんがやってるんですよ。はいはいはい、で本当はセンターバックタイプなのに右サイドバックやってるから、はい、まあ、要は、だから、後ろ俺に任せろってこうできるわけですよね。はいはいはい、はい。だからメッシさん、だから一列前で好き勝手自由にやれるから。ああ、面白い、うん。そういう意味では合ってんじゃねえかなって思いはするんですけどね。はあ、まあ、どうなりますかね。どうなりますかね。これでもご家族のあれともあるでしょ、ね、そうなの。嫌だよ、パパ、僕はバルセロナ離れたくないんだ。バルセロナってすごく暮らしやすいらしいんですよ。うんうんうん。いい日差しが入るね。そうよね。海もあるんでしょ、どうやら。なかったらごめんね。そこから引っ越したくなんかないんだって言ってね、パリに一緒に行くわけでしょ。で、パリで友達できて、一歩今、パリが楽しいよ、うん、パパ、みたいな。
いつ次に、ね、でもバルサに帰るんだったら帰れるんだったらいいか。まあそうだよね。そこは、そうか。そこはそうだと思うよ。あ、そうだ。家も多分あるだろうな。だろうな。買ったまま置いてるだろうね。うん、知らんけど。オーレスターマーさん、ね、もう取り、でもやっぱね、いろいろ本当思うことあるよ。はい、日本にも来てほしいなと思うし、はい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 、やっぱなんかこのままパリでってのも一つありなんじゃないかともいろいろ思ったりするんだけど、うんうん、俺やっぱラリーガリ見てんだ、メッシ。あ、そうですか。うん、というか、うん、竹と戦ってほしい。ああ、そういうことね。そう。はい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 。で、そのメッシがいる場でこう竹のゴールが生まれるとかってなんか。ああ、見たいかもわからないね、それはね。それは見たいやね。うん、プレミアとかってないんですか？お金あるじゃないですか。いや、絶対ないと思います。絶対思いますけどね。あ、メッシが動くんであれば、だってパリはあったわけだよ。うん、いや、だけどさ、まずは、うんうん、プレミアってもう30超えたらもうちょっとやばいってレベルなんですよ。年齢的に言うと。はいはいはい、もうメッシ36なんで。メッシはその限りではないんじゃないの？いや、って思うよ。でも、うん、ロナウドでも、なかなかちょっと厳しくなり始めた年齢なんで。そういう意味でってことですか。そう。で、しかもロナウドはプレミアで戦ったことがあるのに、その年齢代が落ちてきたんですよ。そうだね、そうだね。ってことは、メッシ今までプレミアでやったことはないので、ね。うん、っていうところからいきなり、すごいなんか斬新な考え方で、もう何通用しないんじゃないかってことですか。俺は厳しいと思いますね。ああ、いろんなほら周りにナイトに守られながらじゃないとってことね、うん、ああパリでそういうドリームチームで、相手はリーグワンのチームでみたいな感じか、ね、プレミアの密度の中でなかなか難しいってことか。うん、ちょっと怪我とかしそうな気もするし。ああ、なるほどね。ちょっと怖いですね。なるほどですね。面白い。うん、まあどうなるか分かんないけど。もうあれかね、ペップもいらないのがね、うん、じゃあメッシは。もうハーランドいるもんだって。ああ、そうか。すげえやつらいっぱいいるもんな。なんだっけ、この間チャンピオンズリーグバイエルン戦でまた点取ったんですよ、ハーランドが。ハーランドが、はい。うん、で、それで、なんか、もうチャンピオンズリーグ通算35得点目とか、なんかそんな感じだったと思う。はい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 。史上ダントツ最速なんですよ。ああ、さっき一緒に飲んでたディレクターが言ってた、それ。まだ8試合残ってんだよね。すごいね。だからもう余裕で超えちゃうんじゃないかっていうね、言ってたよ。そうなのよ。ミロアカ見てますよ、マーサーって言って始めた。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。そうだからもうでしょうとはちょっと思うのでね。すごいね。なるほどな。じゃあバルサでもう一回輝いてほしいっていうことだね。そうですね。プラス鎌田選手との共演になるかどうか、そのあたりもちょっと注目したい。なるほどな。はい、いうところでしたと。うん。うん。うん、そんな回でーす。なるほど。はい。俺はまだ刺していくぞと。ん？俺はまだ挟んでいくぞと。何年経って戻ってきたけど、コンビニの棚にね、うんうん、俺は言い続けるぞと。うん、うん。ね、お前らの部屋のポスターでもカレンダーでも刺していくぞと俺は。忘れんなよと。ね、っていうことでしょ。まあそうだな。アマゾンで頼んだんで明日届きますよ、ガビオ。まさかアマゾンで私が送ってもらうと思わなかった、ガビオをね。それを差しながら俺はメッシのことを思い出しますよ。頑張れ、頑張れメッシっつって。頑張れメッシ、頑張れガビオ、ね。ガビオ。ガビオ業界も頑張っていただきたい。買うことないだろうね、今後ね。なかなかないですよね。ガビオ。ね。すいませんでした。ありがとうございました。ということでございました。サブチャンネル雑談も毎日やってます。明日もやります。はい、聞いてね。じゃあね。またね。たまに、なんか寝過ごして上がんない時とかありますけど、すいません。やめてくれ。じゃあねー。